焼肉ライクの弁当良さそうよ。いやねー、言っていい？焼肉ライク、マジで、95点。焼肉ライクはね、めちゃくちゃリピるね。これはもうできたのよ。俺食ったのはなんか、匠カルビっていう、まあまあ、ちょっと、焼肉ライクの中ではグレードの高いカルビと、なんかハラミのセットのやつで1320円のやつ食ったんだけど、ライク肉がうめえ、肉がうめえ、米が食い放題。もうそれ以外に何が必要なの、焼肉屋に。確かにマイナスポイントもあるよ。爆音でシンディーローパーかかってるとか、爆音でシンディーローパーかかってたり、スープがお湯にわかめ入れただけのやつとか、味しないとか、スープが。あとなんか米がめちゃくちゃ食えるから、うわ、米めっちゃ食えるの最高じゃんって。しかも、無料のふりかけ用意してあんじゃんつって、そのふりかけ食ったら、ふりかけが絶望的にまずいとか、マイナスポイントはめっちゃあるんだけど、肉がうまいのと、米が食い放題以外求めるものある？マジで匠カルビうめえんだよな。匠カルビマジでうまかった。多分だから上ロースもうまい。これ下流のバラカルビとかは俺は食ってない。いや、本当に、それで1320円って。最高だろっつって。てか、1320円、良さげじゃない？焼肉ライクの弁当。そう、良さげなんだよ。なんか、ダブルにするんとかだったら、並を複数食いたいよね。4ついけるか？いや、4ついってみる？だから、肉のり弁、網焼き牛カルビ丼、網焼き牛カルビ丼やめるか。これにするか。網焼き牛タン、牛カルビ、ハラミ弁当。ハラミもうまかったんだよね。ハラミもうまかったんよ。ちゃんと。1320円で出てくる焼肉定食のハラミではなかった。いや、だから、これで牛カルビ食えるから、肉のり弁、牛、このなんかいっぱい入ってるやつ、でもまあ、もうあんま選択肢なくない？スタミナガーリック、まあ、キムマヨかヤンニョム、ヤンニョムの方がいいんじゃない？いや、薄いんじゃないんだって。薄いんじゃない？味がないんだって。でも、この価格だからさすがに量は少ないと思うよ。うん、だから4ついけんじゃねえかな。いや、あれを あれを100円で頼むのはバカだぞ、マジで。お湯わかめだぞ、お前、スープじゃなくて。お湯わかめだって。いや、俺、だってあれ、まだ開店して間もないから、ミスってんのかなとか思っちゃったもんね。あ、確かにカレー食ってみたいな。カレーなんか追加の頼んでるやつ結構いたんだよな、俺食いに行った時。海苔弁安すぎて怖い。海苔弁、スタミナガーリック弁当、で、このなんかアラカルトのやつ、カレー牛。いや、多分海苔で隠してる分、肉の量が少ないんでしょ、きっと。うん。よいしょ。やばい。もう閑古鳥。まあ、この時間ってのもあるけど、でも、できてまだ1週間だよ。もうね、客が数人しかいなかったね。客が数人しかいないのに、スタッフが、だからもうちょい、ね、まだだってオープンして1週間だから、もうちょい、この時間でも客入り見込んでたのか、スタッフ7人が、スタッフ7人体制で、めっちゃ暇そうにしてた。やべえ、マジで。マジで、俺が支えねえと。焼肉ライク、俺が支える、マジで。焼肉ライク、肉薄いもん、別に行かなくてもいい店。行き捨てと同じレベル。しかも、行き捨ての居抜き物件だから、居道だからね。呪われた土地にオープンしたから。ホームがなくなるぞ。毎日行けって。マジかい。
あれカレーはでけえな。ちょっと待って、話ちげえよ。待って、カレーはでけえな。ちょっと待ってくれ。まあ、普通の弁当はそんなに重さないから。店員さんがお客さんの数より多くて客の回転早くない焼肉屋でこれだと原価あんまりかかってないか大赤字で撤退するだろうと思いました。やべえ、やっぱり俺と同じ感想を抱いてる人いる。だってセルフレジなんよ。要はその経費削減のためにセルフレジなんだけど、セルフレジの横にお姉さん立ってるからセルフレジ、レジ係いたから、セルフレジ係がいたから。やばいね。わかんない、まだカレーは結構フルサイズだわ、これ。この感じだとこれがもう文字ちっちゃいから。あ、これが一番いいやつ。あの牛タンカルビハラミ弁当、これ一番先に食う。これ一番先に食うぞ俺は。でこれが海苔カルビ弁当、これがうまかったら最強だよな。これ420円だから、これがうまかったらもう最強なんよ。でこれがスタミナガーリック弁当。うわ、スタミナガーリック弁当重いな。なんで個体差あるんだ。いや、これいけるかな、これいけるかな。420円に見えない箱してるって、このなんかこのニューヨーカーっぽくない、これ。このニューヨーカーっぽい、これやっぱ高いだけあんな。これは高いだけある。いただきます。久々に男の量やなっつって、この前のな、この前のドラえもんでかなり見誤ったからな。え、これ切れるタイプじゃないん、ここ。これな、切れるようにしておいてほしかったな。蓋邪魔だからね。一番高くて美味しいものをあちあちのまま食いたいよ、それはね。結構40分待ったから。いただきます。まあこの前この厚さで肉薄いもんって言ったら、普段どんな焼き肉食ってんだ。普通に白いパックご飯と輪ゴムだろ。何模様付きの容器に細工してんだよ、これって。ハラミうまいんだよね。うん。うん。匠カルビは、なんかその、普通のそのバラカルビよりちょっとグレードの高いあれだったから、まあ匠カルビはまあうまくて、当然だけど、ハラミがうまかったんだよな。うん。今日はね、勝てる可能性出てきた。ほんとね、3センチだね。軽上げ底、軽上げ、3センチなのにもかかわらず5ミリ上げ底してるから、これはね、いけんじゃない。カレーがまあどうなるかだよね。カレーが結構フルサイズだから。セブン、これが正式な容器やぞっつって。あ、海苔引いてある。これも海苔弁じゃんね。牛タン。
牛タンは薄いな、その揚げ底は蓋の、凸部分に噛み合ってずれないようにするためかなって、まあだろうね、うん、重ねた時に。俺の判断基準がおかしいのかな、つうかそもそもその低価格帯の焼肉屋にどんだけのクオリティ求めてんのって。ハラミの厚さこれだよ、ハラミの厚さこれで薄いの、うん、だから細かいとこはあるよ。今日も、入った瞬間ボンジョビ爆音で流れてたから、焼肉食いながらボンジョビ爆音で聞きたくねえなっつって、うん、あとね、そのわかめスープがお湯とかさ、1000円台でこれで満足できんやつがおかしいって。まあただ、そのメインで頼むはこの辺の価格帯だからね。のり弁がどうなるかって言うの、肉余ってんもん、ご飯。店の雰囲気はもっと静かに食いてえよなってボンジョビとかエアロスミスとか流れてて、ダッセー曲流れてんなと思ったら、ちょうど俺が弁当できて受け取るときに、あのブラーのソング2流れた。ちょっと俺世代のイケてる曲流すのやめてくんないっつって、ブラーのソング2はそのカテゴリーに入れないでくんないっつって。食べるのが早いんじゃなくてご飯の量が少ねえんだって、うんうん、ボンジョビ、ボンジョビじゃなかったらやだね、テーテンテンテレッテディアーアーってやつあれボンジョビだよな。いやボンジョビをちゃんと聞いたことねえから、うん、デレレクレイジー、ああデレレブレイクレイジー、これボンジョビ？うん、うわダセー曲流れてんな相変わらずっつったら、テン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 ツテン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 ツ、あのめっちゃイケてるギターリフ流れてきて、ソングツーはソング2はやめてくれ、俺の青春曲だから、うん、あ、ほんとでしょ、ふんわりとしかわかんねえからね、ボンジョビ、うん、ううなんでためたギター、ううっつって、うん、まあもう俺もおじだからな、夏メロなんだな、ブラーも夏メロの時代、うん、全然いいです、うん、ただこれは頼まないでしょ、頼むとしたらこれなんだよ、のり弁、うん、420円ってことある？このこれいいんじゃない？いいんじゃない？おいしそうよ。店員の姉さんは若いね。うん、若い。肉はもう入ってるよ。うん、ああでもまあうん。あれだね、風水だね、
青龍白虎朱雀玄武って感じ4方向守ってるね、うん、でもこんなのはそのネギのタレと海苔がいっぱいかかってるから、あ、でもこれ韓国海苔だと思ってたら普通の海苔っぽいな、うん、うまい、あ、でもうまい、うまいうまい、タレ違う、なんかタレがね2種類あったのよ、これ甘い方のタレだ、こっちの方が俺好きなんだ、弁当のまぐろ最高っすよ。でその空きスペースには高菜の漬物かな、これ空きスペースには高菜の漬物、これさ420円はありじゃない、うん、そもそも味がうまいかどうかだからね、この焼肉のタレと漬物とこの海苔とあとネギか、うまい、だって大盛りにしても100円増しだから520円ってことでしょ、17時からフジロック出演者第1弾発表楽しみだねって、さすがに今年はサマソニー以上ってことだって、どうなんだろう、海外から呼ぶのかな、サマソニーがめっちゃ豪華だから対抗すんのかな、420円で本弁殺しに来てるやんって、でもまあ言うてやっぱ電話注文かオンライン注文はさせてほしいな、うん、やっぱりさすがに40分飯食うのに40分待てないもんね、うん、どうぞ、これ2つで1000円いかないんだぜ、やばくない、それは、まあ店内ではないけどね、店内で40分待ちではないけど、まあだからそのうち出てから持って帰ってくるまでに40分、うん、あっさり食べ進めんねって。うん。7人オペいて何やってるんだろうなって、いやだからそれは。まあ明日週末だし分かんないけど、ちょっと減らされるんじゃない、だってもう正直ホールに出てる2人は1人レジ係、1人はまあなんかやってるふりで、あとそのキッチンのそのなんつうの、あの注文を受けた品物を出す係の2人ももうずっと立ってるだけだったかな、あら綺麗、これしガーリックかな、ニンニク、ニンニクなんちゃら、もうニンニクの芽、ニンニクの芽好きすぎるからな俺な
いいよね。で今んとこまだ全然飽きてない今んとこ全然飽きてないけど、なんとなく腹の調子を見るとこれでちょうどだったかな。カレーマジで打足だったかもしんない。これうめえな。あ、うちこれ、うちこれです。ニンニク強っ。ニンニク強っ。日常なら焼肉弁当とカップ麺で最高だなって。これ大盛りと肉増し大盛りにカップ麺でいいと思う。うん、うちはそれとボンジョビでお腹いっぱい。カレーなんか食後のコーヒーみたいなもんやろって。これしっかり焼肉乗ってんだって。あのね、フライドガーリック、フライドガーリックで全然パンチないやん。もうなんかそのニンニクの辛みみたいな飛んじゃってるイメージなんだけど、フライドガーリックってめっちゃ辛い。生ニンニクかじってるみたいなニンニクの辛み。視聴者も大満足。こっから長い可能性あるからね、カレーで。うん、なヤンニョムとそのキムチカルビはなんとなく想像つくやん。あ、なに、乾燥ガーリックとフライドガーリックって違うの？すんごいニンニク、すごいよ。カレーはまだ白飯追加で食べるんだし大満足だね、こうちゃんって。いや、すき家のニンニクの芽はほら、あのあれ、さすがにすき家のはニンニク丸々乗ってるからあっちの方が強いけど、これなんかまあフライドガーリックだし軽い風味程度でしょと思ったら、やばい、これ多分あのデート前には食えない、デート前には食えないと思うよ。うん、まあでもやっぱりなんだかんだその店で食うのが一番いいけどな。うん、店で食ったら1320円でお腹いっぱい食えんだから、腹ギチパに食えんだから。うん、ただな、そのやっぱり家でさYouTube 見ながら食う飯が一番うまいじゃん。で、うちから近いっていうのがな、うん、だからテイクアウトが電話注文で速攻受け取って帰ってこれるとかになるとかなり話変わってくる。さすがに毎回40分かけてテイクアウトはしねえから。うん、そこら辺改善されたら最高だね。なんかアプリでオンライン注文できたりとか。
でもなんか俺もその定かじゃない、よくと聞こえなかったら定かじゃないけど、なんか店長っぽい人が電話でなんか注文受けたまはなんか受けてたんだよね。あ、ウーバーなのかな。うん、わかんないけど、一応サイト公式サイトで見ると郡山店は電話あの注文×になってんだ。でもなんか電話でなんか注文受けてるみたいな様子だったんだよなっていう。なんで受けてないんだろうね。過去にいたずらでもあったんかなって。いや、わかんない。多分まだオープンしたばっかりでスタッフもまだ慣れないし、もっとお客さん来てこう混雑する想定だったんじゃない？うち、あの悲しいけど1000円超えのやつよりうまかった。これが多分正解だと思う。カレーが相当うまいとかじゃない限りは。客を店内で待たせて俺の音楽を聴かせてスタイル、男ロックな。マジで男ロックしか流れねえんだもん。この前言った時はシンディーローパー流れてたんだけどな。二郎系で爆破された味覚。まあ普段から二郎食ってるから、そりゃニンニク効いたのしか感じなくなってるわな。お腹いっぱいです。お腹いっぱいだな。三つでよかったな。ガーリックは店内では食えないし、行ったかもしれないねって。確かに、うん、合うのかな。焼肉のタレとカレー。いただきます。もう15時やけど18時に食べようぜ。うわ、選択肢間違えたか。選択肢間違えたな。そもそもカレールーを190円みたいな、ご飯食い放題の飲食店で190円でカレー追加できますよ、ルー追加できますよっていうのは、もうそれカレーがもう190円で提供されてるってことだから、そんなめちゃくちゃ力は入れてないよねっていう。ヤンニョムだったな。ヤンニョムだったな。いや、レトルトではないけど、まあそれにかなりあの近いというか、セントラルキッチンくせえな、やっぱり。いや、カレーこれでうまかった場合、あの店で焼肉食う時の選択肢増えんなと思って。
で、全く焼肉とのシナジーはねえ。カレーと焼肉は全くシナジーがない。ただのデブ騙し飯。つうかあれだな、これ焼肉乗ってない方がいいな。焼肉乗ってない方がいい。カレーが結構甘口なのに、よりこの焼肉のタレで甘くなることによって、進まねえな。焼肉邪魔してるのを笑ったっつって、これはルーはルー、焼肉は焼肉で食った方がうまいぞ。これ多分もう半分食って言うのもなんだけど、チョコ福神漬けじゃなくてキムチ乗ってるしね、これキムチだしね。焼肉ライクなのに酢のカレーって。でも食える量で助かったな、マジで。食べきれる量で助かったわ。焼肉は焼肉、カレーはカレー、ボンジョビはボンジョビだけで楽しみたいねって。あのさ、あのウッディーなさ、アメリカンでウッディーなの内装とかよくわかんないよね。一人焼肉とどうあのあれしたのか。うん、助かったでマイナスの言い方やんって。いや、食べきれないのが嫌でしょって。残したくないからさ、うん、カレーだけで食うと別に悪くないな。割と俺が好きなカレーだ、甘くて。登山した山頂でそれ食えばうめえってつって、何でもうまいからね。まあさすがにあのドラえもん弁当のカレーよりはスパイシーだけど、くそ罠に引っかかったな。もう今どこもカレーめっちゃ力入れてっからさ、チェーンって。どうせカレーもうまいんでしょみたいなさ、嗅覚鈍ってたな。全然読めたな、この展開は。でもカレー食った後のヤニは極上もつって、コーヒー買ってきなかった、タバコは買ってきたんだけどな。おそらく世間的には甘口カレーは評判は悪そうだねって。うん、ただその焼肉とこの食い合わせがあんまり良くなかったっぽいから、まあ店で頼む分にはいいんじゃない。まあ俺は頼まないけど、うん、これにキムチを乗せたら一応キムチ焼肉丼じゃん。最後の二口はカレーつかないようにしないと。うん、絶対キムチ焼肉丼の方がうまい。あのカレーは底上げ一切なし。うん、まあカレーはちょっとボリュームもあるんだね。
カレーは一応そのこっちの焼肉の弁当よりはボリュームある。ご飯の量も明らかに多い。焼肉食べ放題でカレー置いてあるとこあるけど、カレー食って腹膨らましてどうすんだって思うって。だそれはね、まあ別にイオンではないんだけど、俺もその焼肉食べ放題行ってカレーは食わないけど、あの俺スタミナ太郎のさカルビスープめっちゃうまくない？スタミナ太郎って別に値段を考えたら当たり前なんだけど、そんな何食ってもうまくないじゃん。お惣菜食べてもお肉もそんなに俺はうまいなと思わないから。ただあのね、あの大根たっぷりのカルビスープだけはマジでうまい。だから俺あのスタミナ太郎行くとあの軽くカルビスープでお腹いっぱいにしてくんのよ。あ、トントロあんま食わないな。スタミナじゃ、しかも本当に俺ちゃんとした焼肉屋のカルビスープとかよりも好きなのよ。ちゃんとした焼肉屋のカルビスープ、カルビスープとかカルビだからご飯入れてく。スタミナ太郎のカルビスープにご飯入れてカルビクッパにして食うのよ。スタミナ太郎ホルモン置いてあるよ。俺ホルモンは結構好きなんだよな、スタミナ太郎の。俺味噌ホルモンみたいなやつ。いや郡山もないんじゃないかな。やっぱりコロナの影響を一番受けるよな、ああいうあのビュッフェ方式の食べ放題って。やっぱり焼肉キングが強いなって思うのは、あれ運んできてくれるからさ、焼肉キングがめっちゃ入ってるけど郡山の。あのヤンニョムとキムチマヨがあのガーリック焼肉丼よりうまいってことはないから、俺はガーリック一択かな。ガーリック超うまいね。なんだかんだ食い切ったって別に別にな量だったな。結構大げさにフードファイト感出してみたものの、たださえ肉のトングでサラダいじるやついて危ねえのにコロナとどめやなって。あとはまああんま言いたかねえけど結構マナーひどいもんね、スタミナ太郎の客層。スタミナ太郎の客層、俺自分がそんな上の立場からとか言うわけじゃないけど結構引くもんね。そのあのいやみんなみんな利用するとこだよっつって、共用のやつだよビュッフェって、ってなんない？だって例えばそのビュッフェ方式のとこでもだいたい3000円弱ぐらい取ってのところはやっぱ繁盛してるからね、三春にあるけど。そうちょっとみんなエゴイストすぎないってエゴイストすぎないってなるからかもしんない。 お肉とか取りに行くと、寿司とかお肉とか取りに行くとそうなるから、俺は人気のないカルビスープを一生懸命俺食ってんのかもしんない。スタミナ太郎のマジで他の人のこと考えてないからやばいよね、マジで。特にうまくない上に頻度が低すぎてたから、俺スタミナ太郎で働いてる人本当に一番激務だと思うけど、皿に盛った肉多すぎたから元に戻すやつも見たことあるし、
アイスはさ、こう取ったらあの水で洗浄するとこがあるんだから、それでこう水ですすいでさやるじゃん。それがもうみんなそのルール無視するから、もうアイス全部混ざってる、混ざってるっていうか、そのチョコレートやった後でそのままストロベリーとか取るから、もうストロベリーのところにもチョコとかチョコミントとかバニラとかのカスいっぱい。マジでなんでっつって、そんな一回水んとこにつけてすすぐだけじゃんって、うん、なんでそれができないのっつって、うん、だからなのかな、だから俺はスタミナ太郎で生き残る術として人気のないカルビスープをひたすら食い続けるっていうあれを見出したのかな。だから図工の時間にさ、絵の具バケツ使ったことあらずっていう、ゆすぐと負けだからなっつって、うん、あとあのうどんあのうどん自分で湯がいてルートコーとかも地獄地獄絵図だよね、うん、だから俺はスタミナ太郎は回転と同時に行ってたな、うん、開店と同時に行ってた。なんかその昼過ぎとかに行くともうめちゃくちゃだったから、いやー本当だよな、部活終わりのスタミナ太郎ほどテンション上がることなかったよね。うスタミナ太郎ではなかったけどね、ビアチムニーだったけど俺が高校中学高校の時はビアチムニーだったけど、ほんと何ヶ月か1回に、あの時は980円とかだったの食べ放題、シゲルとか深海とかとビア、ちょっとビアチムニー行かねえとかつって、イオンタウンのビアチムニー、多分ビアチムニーって同じような感じです。まあ会社は違うかもしれないけど、あの装いすぎて残すとペナルティあるじゃん。俺一回見たのはマジで引いたんだけど、だってあんな500円とかでしょ、残してペナルティ、あの全部焦がして、あの言ったらあの焼いてるうちに焦げちゃってってやつはさ、そのペナルティになんないじゃん。全部その食わねえのに鉄板の上で炭にしてる家族がいて、ドン引きドン引き。まあスタミナ太郎はなんか俺最後行った時なんかその食べ合わせキャンペーンみたいなのやってたもんね。なんかそのスタミナ太郎にあるお惣菜とかでなんかオリジナルメニュー開発しようみたいな、うん、焼けば罪にならん知恵もつってそう、まだこっそり持って帰るならさ、その食品ロスにはなんないからさ。いや氷須賀川だってゲームでいらないアイテムの消し方みたいつって、ちっちゃくなるしな、まあな、焼いて焦がすと。キンキャでもパーリー、キンキャでもパーリー、行かなきゃパーリー、キンキャでもパーリー、キンキャでもパーリー、キンキャでも、キンキャでもパーリー、キンキャでもパーリー、行かなきゃパーリー、キンキャでもパーリー、キンキャでもパーリー、パーリーパーリーパーリー。